月11日火曜日午後2時4分です。雨がなかなか止まないですね。コロンストリートに来ています。結構水がね溜まってきちゃってね、バイクがちょっと沈んじゃってんだけど、向こうにね浮き輪みたいのが流れちゃってんですよね。ここが実にストップのところになりますけど、ここでね待ってる人が雨宿りがいます。雨宿りね、雨宿りちょうどコロンストリートのど真ん中になりますけどね。道の真ん中は大丈夫なんですけどね。バイクが今出しましたけど、138まで歩いて行ってきますね。もうちょいなんで138まであと4分しか取れませんけど、138まで行けると思います。入り口までね。Ayaw. Chokinまで来ました。chokinまで来ましたよ。まだ雨が止みませんのでね、みんな雨宿り中ですね。珍しいね、こんな雨が降った頃っていうしたのはね。階段までバックしていっちゃってますので、階段まで。水が溜まってるから降りられないんで、あれ階段までバックしたんですね。横断してるんがいる。あれ罰金もんでちょっと横断禁止だから。ここは彫金の前ですね。コロンの彫金の前。まだそういえばお昼はね、一応フルーツサラダとコロンっていうの1個食べたんですけどね。お昼はまだ取ってませんけど。もう出てきた車が駐車場から車とタクシーとビップとバスと軽トラックが来てますね。カメラが濡れちゃう。カメラが濡れちゃう。138まで行かないと。やっぱり雨が降ってるからね。
来ますよ、138にもうじき。買い物した人はこれから荷物を乗せるんだけど、下がびしょびしょだから、ね、下がびしょびしょだから、ほら、乗るのも大変です。これだけ買った人がいるんだね、これ、いっぱい。これだけ買った人がいるんだ。ここからね、雨が持ってますよ。ここにインディアン漫画が売ってるね。インディアン漫画が。日傘ワンスレートの入り口。